なんか色塗ろうよ。そして4番手、もうおなじみ、黄色、ブルー、オレンジ、平中重信選手。さあ4番手、この23ターンでは割と完走している MC でもおなじみ佐々木みのる選手。さあトラッククラス、今回初開催第3位、予選第3位湯原選手、唯一のロッシュマシンです。そして2番手、はるばる関東からお越しいただいた、そして RT5 でその速さを見せつけてくれている2番手瀬尾選手。そしてこのトラッククラス栄えあるポールポジション、先ほども、デモ走行や体験走行などさせてもらいました。やはり強将 RT5 は速いのか、亀谷選手。以上7台で行われますトラッククラス23ターンのモーターをつけての、レースになります。それではコースマンシャルの、準備よろしいですね。ちょっと暗くなってきました。さあそれではレースをスタートいたします。シグナルにご注意ください。スタートはきれいに切れているか。さあ各社絡むことなく1コーナーを通過、そしてロケットジャンプを越えてトップで継続ラインを通過しているのは上谷選手、2番手瀬尾選手、3番手湯原選手、4番手佐々木選手と予選順位台だ。平中選手がちょっと後方に進んでいる。さあレース展開はおっと1台転倒しているマシンがいる。さあトップで帰ってきているのは亀谷選手、これは転倒していたのは瀬尾選手でしょうか。さあ亀谷選手が逃げる。おっと佐々木選手のマシーンがここでその歩みを止めてしまった。おっとなんか動き出したぞ。ダメか、モータートラブルでしょうか。さあ湯原選手が2番手に浮上している。トップ亀谷選手との差は随分開いているが、その2番手に再び返り咲こうと瀬尾選手が懸命に追いかけているぞ。おっと湯原選手がちょっとスタックしている間に一気に後ろに来た。さあ2番手争いが見ものだ。さあもうその射程距離に収めているぞ。さあ2レーンを越えて、さあ瀬尾選手がピタリと後ろについた。湯原選手逃げる。さあキャラバンクを越えてストレートに入った。さあストレートでおっと危ない。さあさすがの頑丈なトラックマシーンも鉄板の板にバーンと当たったらやっぱ壊れちゃうかもしれない。さあ2番手争いが熾烈になってきた。おっとジャンプでいったが、おっとここは紳士だ。接触したということで瀬尾選手が待っていた。さあこんな紳士なプレーを皆さんも見習っていただきたいと思います。さあ残りが3分となりました。さあ2番手争いが熾烈を極めている。その横ではもう亀谷選手が各社をラップしにかかっている。さあ RT5 速いぞ。さあ平中選手が亀谷選手に襲いかかるのか。いやーもう見つけないか。亀谷選手速いですね。ベストラップを見てみましょう。さあベストラップでは亀谷選手25秒260。1人だけ3秒ぐらい速いです。ベーストラップの2番目に速いのが瀬尾選手28秒600。3番手のベストラップは大橋選手の28秒80。さあ29秒台30秒台と三つの中で、25秒260というのは非常に速いですね。さあ2番手争いはどうなったか。瀬尾選手のちょっとマシンが見えないぞ。置いた。直線に入った。さあ湯原選手と、3番手には大橋選手が上がっている。大橋選手と瀬尾選手が3番手争いをしている。さあこれは熾烈か。
残り時間が1分30秒。さあ、湯原選手と3番手の瀬尾選手の差は9秒3。そして瀬尾選手、3番手瀬尾選手と4番手大橋選手が1秒7。しかしどんどんちょっとその差を開いてきてますね。さあ、ここで順位が入れ替わったか。平中選手がここで4番手に浮上。3番手、瀬尾選手と平中選手の差は、5秒99。さあ、瀬尾選手、湯原選手ともにベストラップを一気に上げてきた。26秒47、湯原選手、26秒35の瀬尾選手。さあ、後半に入ってマシンの挙動が安定してきたか。さあ、残り時間が40秒。さあ、もうこのトラッククラス23ターンという速さにはなんか見えなくなってきましたね。車も大きいですし、車速もなんかタイヤが大きいせいかなんか乗っているのも見えますし。さあ、残りが20秒。さあ、ここは全体的にちょっと間隔が空いてしまっている。さあ、平中社長選手がワンミスすると大橋選手が後ろから来るぞ。大橋選手が来た。後ろから来た。さあ、4番手が入れ替わった。さあ、残り3秒、2秒。ここで5分経過。今の選手ゴール。さあ、4番手争いの大橋選手と平中選手、これ最後まで分かんないですね。瀬尾選手ゴール、松本選手ゴール。さあ、平中選手、残念ながら転倒してしまいました。大橋選手ゴール。平中選手ゴール。亀谷選手ゴール。全社ゴールとなりました。優勝はダントツ13周5分31秒54、亀谷選手。これを機にトラックを始めたいと思った方も多いんじゃない